大好きだよ、太郎。これは私ムゲが大好きな男の子に会うため猫になるちょっと不思議な物語。太郎、お前は太陽の匂いがするな。太郎だったらこんなに好きになってくれるんだね。無限大謎人間はいらないんだってさ。言葉をもっと教えて、夏が来るって。何これ、猫の島。逃げ出したのさ、ここにいるみんな何かからね。人間に戻ったって苦しいことだけさ。嫌いだ、こんな世界なんか嫌いだ。マゲ、どこ。自分が誰に支えられてるのか、いなくなったから気づくんだ。私本当は人間に戻りたいの。泣きたい私は猫をかぶる。